おはようございます。サブでございますよ。はい、飯を食べましょう。うわーりゃー、天気は曇り時々雨、雪じゃねえ、雨、晴れ、風、雨、曇りみたいな感じですね。はい、てなわけで飯です。飯腹減った。今日も、私社会の波についていけませんのですいませんね。ちょっとこれニュースを見ない、 LINE ニュースも読む。そして今日のご飯はこんな感じです。おー、素晴らしい。よいしょ、いただきます。いいね、このなんか雰囲気が。チンゲン菜からいきましょう。いただきます。味だよ、味。行きましょう、飯を。もう怒らればっかりだな。ね、今日も3月24日ですね。もうほんと早いわ。いちいち横止めんの鬱陶しいな。もう見せてねえよ。今日カーテン閉めてないんだですね。見てますね。変なおっさんが。俺も変なおっさんですけどね。このおばさんも退院したか。このおばちゃんね、ワクチンの人大事。見事にチンポンカンプですよね、この人もね。4回目とか言ってんじゃん、接種。なんじゃそりゃ。おい、何それ。もう4回目なのかよ。すごいな。まだ1回も打ってない人いますよ、私の身近に。それもすごいですよね。しかもおっさんなんですよ、その人。もう50、60近い、60かな。理由がすごいですよ。ワクチンで死にたくないって言ってましたね。
チンで死ぬ人なんてほんとごくわずかですもんね。コロナの方が怖いと思うよ。みんなやってるよ。なかなか3回目だけど熱出るみたいですね。みんな言ってますね、周りの人は。オールファイザーでも打ちましたね。まあそれだけ効いてるんでしょうね。ブラックボックス見つかりましたね、中国。ループ払いってルーブルか。これはどうなんだ、そう。経済なんかやばいんじゃないの。インサイダー取引してる人、刑事告発されてる。気持ちわかりますね、やりたくなるね。みすみす上がるからね、株が分かってるからね、証券会社の人は。まあね、気持ちは分かりますね。ありますね、やっぱね。まあいろんな起きてますよ、世間は。てなわけで
食べました。世間は動いてますんで、なかなかあれですね。てなわけでこのまま私は撤収させてもらいます。それでは See you。ずっと探し